はい、こんにちは、ガチョウです。今回はちょっと私のカメラグッズを試験的に紹介していきたいと思います。それでね、これがまず、オリンパスの PM2 ペンミニですね。これね、画質は OMD 画質って言われてて、まあだからペンの、まあオリンパスのミラーレスの中ではかなりいい画質らしいんですけど、ちょいちょいこう使い勝手が良くなくて、これ、ね、例えばね、削除がね複数できないとかね、あとまあやっぱボタン類、物理ボタン類が少ないですよね、圧倒的にね。まあちょっとそういう不満はあるんですが、私の一応メイン機ですね。それからこれレンズはこのマイクロフォーサーズの、パナソニック、ルミックスで 45mm から 175mm、まあ、35mm 版に換算すれば 90mm から 350mm っていう、まあ、望遠のレンズです。まあ、350mm までね撮れると、まあ大体望遠に関してはこれでほぼ用が足りる感じです。ちなみに今つけてるのはこれマイクロフォーサーズで14から 42mm、まあ、35mm 版に換算して28から84mm っていうレンズなんで、まあこの2本でまあ基本的に画角としてはほぼ日常的に使う分はカバーしてる感じですね。まあ一応ちょっと広角のまあ単焦点みたいなレンズがもう1本あるといいかなと思ってるところです。それからこれはもうその前からも使っていた私のコンデジですね。こちらはルミックスのDMC の FX150 ですか。これね、2009年かなんかに買ったやつなんですけど、こう14メガピクセルっていうすごい高画質、まあだから1400万画素ですよね。それでローの撮影ができる、まあコンデジとしてはそこそこハイエンド仕様ではあるんですけど、まあさすがやっぱりこれもですね、コンデジで操作性はあんまり良くなくて、まあ、本当に写真を撮るだけですね。あと動画もですね、これフルハイビジョンが撮れなくて、1280×720 の、上下がこう切れちゃったやつしか撮れないんで、ちょっとこうまあ今はそうですね、時々こう散歩とかに持ち歩いてって景色を撮ったりするのには使えますけど、写真を楽しむっていう感じのカメラではないですね。まあ、本当にコンデジです。あと一応 iPod Touch。まあ、これまあ第4世代ですけど、まあ今のところこんなのが私のカメラ環境です。はい、以上です。